整しに行きます。今度からね、回していない方は後ろがあります。回している方も右側に立っていただいて、白いローラーからね、生地がずれてしまいますんで、ずれたらちょっと生地持ち上げていただいて、ここのローラーからずれないようにしておいてください。はい、どうぞお回しください。はい、ちょっと待ってください。そのまま置いといてもらっていいですか。はい、どうぞお回しください。いいですよ。ここ見といてくださいね。早く回すんがいいんやって。ずれてる？大丈夫大丈夫、回してこのくらいで大丈夫。はい、途中で止まっちゃうとそこだけ薄くなっちゃうんでね、止まらずに早く早く。はい、もっと薄く長くなりますよ。